つめて結ぶのインターフェース進化の水面世代の移りゆく信じらなんのその私が主役でよろしく未来をロードするメモリ不足の怖いと突き破れレクテには守りたい解き放つ想いのかけらレクテには何度でも輝く君の笑顔と共に次元を超えて響き合う汽車翼を重ねてIch will spielen! Was? Abwärtsfahrer! Du warst! 価格の限界を超えて私は来たんだよ。ミグだよ。Mann, Alter! Ich will abends die Tournament spielen! Starte! さっさと答えなさい。このイワシという小魚は Spielen! Du Wichser! Spielen! Spielen! ああ Schnelle Start! キリSchnelle Start!ごめんなさい。私の前に立ち塞がるなら誰だって切り捨てるのみよ。さようなら。煉獄に囚われし魔人我が命に従い悪辣なる異形を表せ完全なる次回魔探偵
警バルバトーゼ第3話地獄牢殺人事件。真実はいつもイワシとは限らん。最後にこれだけは覚えておけよ。そこのこぎりイワシつぶイワシの名を。なぜなら響きがかっこいいからだ。草原越えて荒野越えて眠たい目をこすって時間を忘れてまだ見ぬ街を目指そう。 Don't cry Let's try 諦めるな。そうさべこいみよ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 。ここでベホマズが使えたら半分死にそう。だ睡眠不足今日も耐えて長い旅を続ける。二次元世界に広がる遥かな宇宙。 Don't cry Let's try 焦らず行け。そうさ人生が弾けるぞブラウン管の中で眩しく見事